あ、嘘、虚言、妄想、想像。ね、ミツバチ畑なの、頭の中。頭の中ミツバチぐるぐる回ってる？大丈夫？じゃあお前さ、ね、お前がじゃあ配信、今7月か、まあ、8月からでもいいよ。8月のお前の売り上げと俺が8月キャバクラ働いて売り上げ戦ってみる？何だそのあれは。ね、バカにしてるけど戦ってみる。じゃあどっちが稼げるかやってみるか。じゃあ、じゃあ今過去のでいいよ。じゃあ何が過去、今まで一番稼いだのいくら？秘密。あ、秘密。いやいやいや、キモいからそれ。来月お前のために配信やってるんじゃないのか。早く言えよ。お前のためになんで言わなきゃいけないんだ。うん、だから自分は競ってきたからじゃん。お前がバカにしたからだろ。競ってきたからじゃん。どっち今までいくら最高ね。えお前が俺の上に立とうとするな。いくら？俺600万。あ、余裕。え、何余裕。え、それ売り上げ。売り上げじゃないよ、収入だよ。収入っす。え、600万以上かっす。稼いだことあるの？いつ？え、それ手取り600万？そうだけど。あ、それすごいね。負けたの？じゃあ負けた。はい、負けたじゃん。謝って、うちのリスナーに。なんで負けた？今絶対勝てるって言ったじゃん。いやいやいや、絶対勝てるって言ったじゃん。負けたじゃん。いや、なんでかっていうと、あの税金、張り合ってこない、ね、税金対策もあるからそこまで稼がないよね。え、でもいいよ、じゃあ8月戦ってみる。じゃあなんでお前ごときに戦わない？眼中にないんだけど。ね、ビビってんでしょ。自分の過去の栄光しか言えないんでしょ。だって過去で競えばいいじゃん。なんで過去で競うの？なんで8月、あ、みんな眉に勝ちたいからね、一生懸命課金。バカなの、お前。お前に張り合うこと価値ねえよ。いや、前も別にあのゼロワンって人が言ってちょっと稼ぎたいからって言わないよ。お前が言ったんじゃん。いや、言わ、じゃあ仕事ではそんなこと言わないよ。8月やってきたんじゃん。自分の実力、8月行ってきたんじゃん。自分の実力で俺に勝てんのか。だったら今配信で言っちゃってる時点で張り合うってことはそういうことになっちゃうから、配信外で言ってくれない？配信上で言うってことは。じゃあ配信上で眉のことをバカにするな。張り合うってことじゃん。バカにするよ。俺キャバクラにこんな子いても指名もしないもん。無理のこと指名したいって言ってたじゃん。無理。でも無理。無理。ちょっとそれは恥ずかしいって言ったけどね。全く断ったけど。無理。この程度の扱いで十分。お金使う意味がない。お前ごときの女。1円も使いたくない。そんな価値ない。白髪あるよ。あるわけないでしょ。あるよ。一本もないよ。あるよ。ないよ。白髪。ないです。ストレス溜まってるよ。ほら、じゃあ抜いて。うん、やめてよ、ちょっと。それ白髪。お前だよ、白髪じじい。お前のせいでストレスが溜まった。いやいや、会う前から白髪まみれだった。帰ってよ。いつ帰るの？送んないの？送るよ。送るの？うん。何時に？うん、何時に？好きって言ってくれたら送る。好き。うん、好き。ほら、素直になれよ。初めてから何時に送ってくれるの？素直になればいい。何時に送ってくれるのよ。ほら、好きなんだって。分かったから。何時に？俺はあんま好きじゃないよ。何時に送ってくれるの？お前のことくだらないから。何時に送ってくれるの？今からだよ。うん、準備してよ。もう準備できてんだよ。俺の準備は誰がする？着替えさせて。財布、歯磨きも。財布、タバコ、ライター。ある。うん、すぐ出せる。どこ？財布、鍵、タバコ、知らない。どこに置いたの？リュック。充電器。リュックいるよ。なんで、どこ行くの？うん、麻雀。どっか行くよ。あ、そう。うん、早く準備して。まだ早く。リュックで行くのねえ。リュックサックがいい。リュックサック。リュックサックこれじゃないの？それリュック。リュックサックって何？リュックサック。ないよ、そんなの。ないの？うん。アンパンマンのやつ。ないよ。じゃあそれでいい。これでいいの？何入れんの？こんなの。うん？タバコは左ポッケ。入れて、で、鍵を右ポッケ。で、充電器をリュック。こだわりあるかな？財布は？
で、これもリュック入れて、シロちゃん。財布どこやった？一人寂しいから。で、財布はリュックの、あそこに入れて、シロは大事にして。うんうん、大事にする。あ投げつけた。もう自分で帰って送らない。ちょっと投げつけた。かわいそう。何？白投げつけた。優しくしてって言ったのに。鍵右ポッケ。タバコ左ポッケ。じゃあ財布どこにあったの？ねえ、うん、財布。わからん。どこにあったの？探せよ。何わざわざ隠したの？お前が盗むと思って。いや、知らん。財布どこやったっけ？なんでないの？あと麦わら帽子。リュック入ってない？サイズ。うん。なんでなくすの？人のやつ。ねえ、ちゃんとしてよ。向きが違う。紐がちゃんとやって。え？なんてない？これ紐取れる。うー、首締まる。首締まる。苦しい。ねえやめろ、ボゲ。で、財布はないんだよ。車の中とかじゃない？車の中に忘れてるわけないじゃん。取ってないよ。車の中見てきて。え？車の中見てきて。見てこい。見てこいじゃねえよ。行ってこい。行ってこい。行ってこい。行け。お前が行け。車。うん、いっぱいもうご飯食べさせすぎ。自分がおかわりしたんじゃん。太らせるの？ね、早く行くよもう。え？二度と来ないでね。二度と近づくなよ。てめえだろ。てめえだよ。気持ち悪い。よいしょ。ちょっとうんちするから待っていて。あと布団畳んで、その間に。ねえねえ、さっき畳んだのに。いっぱい畳んで。もういいよ、干したから。いや、畳んで、かびるから。
疲れた。配信するとゼロワンが売名ってうるさいからいいよ。別に売名じゃないし。ここ 1LDK だね。アーヤンって誰？たまにちょいちょい首絞めたりとか、ちょいちょいストレスを発散してる。疲れた。ジロワンといるとさ、ずっとあの叫ぶから、一人になるとこうわーってなる。聞こえる？聞こえる？あ、よかった。よかった、聞こえるか。電波が悪いのかな。うん、今ゼロワンはうんこしてる。あ、熱暴走。いや、眉がゼロワンと結婚したら、いや考えられないね。まあ、でもゼロワンも、え、またこれ、うん、さっきさ、あの愛子のモノマネしたらさ、似てたね。こうちゃん、こうちゃん、こうちゃん、お金欲しい。こうちゃんのドリチンが欲しい。こうちゃん会いたい。こうへい、あいこ好きだね。あいこ面白くない？なんかさ、声がババアなんだろうね、まゆ。アイコのモノマネできても複雑だよね。あんな車いらないよ。顔真似？なんか昨日コメントで桜井日奈子に似てるって書いてあったけどね。東京の奇跡か。あ、天チムに似てるも言われる。なんか10キロ太ってから天チムに似てるって言われる。化粧品買ってないよ。バレるよ。隠れたところでバレるでしょ。もういいよ。もう別にさ、帰ったふりとかしてないんだよ。本当に帰ろうとしてんだよ。ネタじゃないんだよこれ。配信見てんじゃない？
もう一個の携帯で。そう、着替えたい。多分洗濯機も届くって嘘だよ。お金もらってないよ。ふう、お金目的ですか？違う違う、コメントでお金もらってるのっていうか、もらってないよって。メンタルは強いかもね。あのさ、下着3日間履きっぱとか言わないで。ねえ。臭いんだよ。不潔。でも眉ね、臭くないんだよ。でお風呂入ってるから清潔だけど。ね、財布あったの？え、知らないよ。じゃあ持ってきて、もう車探さないとやばいじゃん。なかったらどうするの？車探してきな。もう行くの？行くの？行かないの？送らないよ。分かった。送ってほしいなら早くしてよ。何やってるの？ねえねえ、自分がさ、クソしてたんじゃん。ちょっとちょっとやって。長い。上にして。うんこ。うんこじじい。二度と来ないでよ。二度と絡むなよ。お前だろ。二度と俺に売名してくんな。お前だろ。よいしょ。鍵鍵ねえ。あった？あるじゃん。無理、暑すぎ。暑いね。エアコン切れば待って。うん、ありがとう。かけて。うん、そっちのアパートのところ。ゼロワン、今日何すんの？俺の自由じゃない？はい。よいしょ。